ペコラッチョ、ナエちゃん、はいよー。え、新アトラクションがあるんですか。さあちょっとまでその前にさあちょっと聞いてほしいのがあんだけど、聞いてほしい。おぎおぎのなんじゃ。この度うさダペコラ新しい挨拶を決めましたのでそちらのちょっと披露をちょっとだけしてもいいぺこですか。<laughs> なあ新しい。

失笑実証はしてないよただ男女的にほらピコラッチさいつも配信の時さあっベコってほらののがね帰ってい、うんえっちゃうの心配になってた。あた声大丈夫かなってその、叫んでてね毎回さそうそうそうえいっそういうえ、うそうそういうそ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 コン、ペコうそうそか。その、そうそうラうそうそんそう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 あの決めそれてるところなの <laughs> え、ななんでそのドドンがどんどんどんでどこから来たのあの、これはま,まあちょっとまあある意味ま、言っちゃうと「まあ、キングダム」っていう漫画がま、あるぴょこなんですけどあああるね、うんうん、まあそこの勘弁、まあ、ってやつのあいさつをちょっとおまーじというか <laughs> まあほ、ほぼ丸パクにねえどうこれ。 なんかねまあこれであの周りから「あいいじゃん」って言われたらあの続行しようと思っててちょっと失笑とかやばかったなぁ、うん、戻そうっていう話に今なってたんだよね。と思ねだ団長的にねノウサギさんで止められなかったのかなっていうその <laughs> ちょっとねそこのちょっと心配があるかなこれいいろんな人に聞いてやるの今ねノイちゃんがね第1番で聞いてみたの。<laughs> あ、光栄だなそう、え、リスナーはすげえ喜んでたペコーラがダダダダンドンドンってたらペコちゃんっつって自分たちもダダダダんドンドンってね、言ってなんかあれペコの喜んでるあ、ルイはだからルイは友を呼ぶという感じのあーみたいだね、なんか <laughs> 喜んでるみたいペコだけどねなんかコメントではなんかあの、ちょっと積んでる服やめろって言ってんだけどね、まあ、いや、ちょっと待ってえ、でもみんな結構コメントガチで止めてるって言ってるよ <laughs> 大丈夫本当に

そうだよ。あ,<の> <laughs> あペコラの式が上がるならねいいのかもしれんない。そうなんだよ。わかる。さすが大丈夫。指揮が上がるの。<laughs> そうよ。そうなのよの。やってみるのいいんじゃないか。なんかやっぱチャレンジだよね。チャレンジ。ちょっと一週間とかやってみて。うん、いいかもいいかも。なんかそれでねなんか声の調子とかもねあとみんなの雰囲気とかもちょっと様子見て。あいいんじゃない。一、えー、週間ぐらいやって。めっちゃいいやって。やって,て。 かまず今日から <laughs> これあれね <laughs> ノエルお墨付きってあのー、<laughs> 答えっめっちゃいいなノエちゃんなら賛成してくれと思うんでちょっとこっち来てえこいこいこ男女ペコちゃんの新しいあしはどうもうえ正直っていい正直、どうしたんだろうね <laughs> 疲れとんのかなーって思ったうん。 んかさほらやっぱ定番というか自分の決まりりを破りたくなる年ってあるじゃんそうなんか,か殻を破りたいみたいな多分ねペコラッチョはその時期なんかなっていう <laughs> そうそうやっぱもうすぐねほらペコラッチョ7月でさデビューね、まあ、2周年になるわけだしやっぱ2周年を機にやっぱなんかちょもうちょいなんかちょっと殻を破りたいなと思って。 でなんかそういうお母さんの気持ち <laughs> そういうそういう時期なんかなっていう<笑><笑>あっほんとにあリスナーさん止めたのかリスナーさんも「いやえ本当にぺこちゃん」って言ってんのかと思った無理にダメだよって言うと逆にあれなんだよああいうのわかるみんな「あえってください」とかさ傷ついちゃう傷ついて自分の殻にこもっても二度とね そういうい自分から意見できない子になっちゃうし何な,ならば反抗的になってねそう「うるせえこれがいいんだよ!」って言ってほらなんか周りがね止めても強行するような子になっちゃうからねだからちょっとそうやって優しい目で見てく <laughs> <laughs>